学びゆく女性は幸福への世界を広げる。学びゆく女性は人生の正しき航路を知りゆくことができる。人生は幸福と不幸との戦いである。善と悪との戦いである。宿命との戦いである。人間革命の戦いである。戦い抜いた人、学び抜いた人が勝利者の大道へと歩み進む。足取りも軽い。険しき山河がありても、すべてを悠々と、汝自身の幸福へと深く人間の価値を知りながら進む。人生の大いなる課題は幸福になることだ。幸福になるためには強く生き抜かねばならない。幸福になるためには正しく生きねばならない。そして幸福になるためには、親を大切にし、良き友を持ち、良き先輩を持つことだ。さらにまた、幸福になるためには聡明に生きることだ。正しい意見を実行することだ。儚い幸福は幻のごとく消え去る。信仰で築いた幸福は一生涯永遠のものである。そのために青春の戦いがあるのだ。勝利を、そして幸福の人生を、あなたも、またあなたたちも、大いなる光を放ちながら飾ってもらいたい。学べ、自分自身の勝利のために。学べ、汝自身の幸福の歩みのために。勝利の宝冠はあなたの頭上に。天候が輝く人間の女王となるのだ。